シルクファミリーのキリュウです。いつもありがとうございます。今日は私の大好きなレッグウォーマーをちょっとご紹介したいと思いました。かなり以前から作ってるんですが、今度新色が入ったんです。そして糸も途中から変わっています。山形県の佐藤繊維っていうところの糸なんです。本当にいいもので、日本で紡績してらして、色も綺麗なんだよね。ほら、あそこ本当センスいいですね。社長さんのセンスが抜群で、オバマ大統領がの奥さんがなんか佐藤繊維がいいって言われたのがちょっと印象に残って、私記事読んでびっくりしたことあるんです。何年も前ですけどね。で、今回その佐藤繊維のオーブを使って、外側をで、内側はなんとワイルドシルクのこんな感じ、ワイルドシルクの端子だから、端子なのでちょっとこうシルクっていうよりも少し毛羽立ってて、これがあったかっていう意味なんです。季節限定あったかシルクヒエトリウォーマーって名前のゆえんが、この端子のふかふか感、ふかふかしてるでしょゆうちゃん。はい、ねえ、すごいあれだよね、シルクって思えないんだけどシルクなんです。で、滑らないのよね、落ちてこないっていうか。で、こんなにゆったりしてます。で、こっちはね、これよりもっとゆったりしてて、足の太さによってこっちを上にしてもいいし、で、こっちを上にしても、まあ私ギリギリこっちが上の方が下がってこないんですよ。でも時々緩い方がいい時はこっちを上にして履いてます。で、こちらがツルツルじゃないのでね、同じシルクなんだけどツルツルじゃなくって、中紙でもなくて剣法紙なん、ワイルドシルクの剣法紙なんですけど、本当にいい糸なんですが、こんなにふかふかなんです。で、この色私が好きで今回入れちゃいました、アクアマリンです。で、こちらがチャコール、一番無難ですね。で、こちらがオータムレッド、ちょっと秋色が入ったレッド、そしてこちらがグレージュなっております。お値段ちょっと忘れた、また入れといて編集で1000いくらでしたじゃあ今日はね、これのちょっとご紹介したくて、ゆうちゃんいつもありがとうね。じゃあまた編集もよろしくお願いします。ありがとうございました。失礼します。